ザ・クルー2を起動した時のオープニング画面でさ、主人公がポーズ取ってるじゃん。あの主人公が被ってる帽子の柄がアメリカ合衆国の地図だっていうこと気づいてた人いる？皆さんこんにちは、こんばんは。新作の部屋のサクでございます。皆さん、ザ・クルー2の時間がやってまいりました。ということで今日はですね、前回前々回か前々前回か忘れたけど、このランボルギーニアベンタドールをまあ買いました。アベちゃんね、アベちゃんをまあ買って、まあいろいろテストドライブとかいろいろしたり、まあカスタムとかいろいろしてたじゃないですか。で、まだレースね、まだレースを皆様の前でレースをしてないわけですよ。ということで今日はね、ランボルギーニアベンタドールで初めてのレース、ハイパーカーレースというのを今日やってみようかなと思います。はい、ということで、早速やっていきましょう。まだね、レース皆さんの前で、レースデビューは、確かしてなかったと思うので、今からね行きたいと思います。さあ今日いよいよ初陣ですよ。確か初陣ですよ、ランボルギーニアベンタドール。よろしくね、阿部ちゃん。はい、というわけでやっていきますが、このライブマップで、まあ、ハイパーカーレースで一番距離が短そうなところを、まあ、やっていこうかなと思います。まず1回目はね、これとか結構距離短いんじゃない？これ世界記録で6分55ってことは、だいたい僕が10分ぐらいかな。はい、まあ、そんな感じでちょっと探していくしかないですよね。これだったら、14分だから20分ぐらいかかるか。シアトルの方まで行くもんね。じゃあとりあえず今日これやろっか。これをやって、ハイパーカーレースっていうのをやってみよう。これで、まあ、難易度変更ができないので、まあ、これがまだ初見ということで、まあ、やっていきましょうか。でここのハイパーカーをやってみて、どんな感じになるかちょっとやってみましょう。はい、さあ進んでいきましょう。ランボルギーニアベンタドールの初陣ですよ。頑張っていこうぜ。よし、オッケー。おお、あぶね、今ぶつかるとこって、おい、てめえどこ見てんだこの野郎よし、オッケー、嘘。はい、やっていきましょうか。なんかメッセージが何もない。あれ？最初に忠告しとくけど、クォーターマイルのドラッグレースとは違う。このレースは国内屈指のドライバーと争い合う大変な長距離レースよ。リストには影響しないし、レースは過酷だわ。だけどね、優勝商品があのケーニグセグのレゲーラなの。とんでもない高級車でしょ。主催者はそれを用意できるほどの資産家でクレイジーなの。それでちょっと気になったことがあるんだけど、いつもサーキットに出てるんでしょ。どうしてこんなレースに出たいの？ちょっといいか、ラトレル・ジョーダン知ってるだろ。スポットにいるいいやつだ。知らない？とにかく俺たちはあいつの世話になってる。レースの企画から安いパーツの仕入れ方まで何でもだ。彼に恩返しがしたいんだよ。レースに勝って商品の車をラトレル用に改造するんだ。話しすぎたみたいだ、すまない。あら、素敵な話じゃない。でもそれじゃああなたたちには何一つ残らないけど、本当にそれでいいの？私だって手加減しないわ。手加減なんていらないさ、ただ全力で勝ちに行くだけだ。よっしゃ、やっていきましょう。この素晴らしいハイパーカーレースを、マップを見てちゃんとしっかり、あ、ここショートカッティ、ショートカッティもいけるんじゃない？ OK、 ショートカッティの OK、 素晴らしいぞ、サクレオナルド。だんだん度胸がついてきたな。よし、ラトレルに恩返しをするんだ。ラトレルにしっかりと。ラトレルをがっかりさせるなよ、本人はまだ知らなくてもな。そうだ、当然だ。ラトレル、俺たちに恩返しさせてくれ。そしてあの当時俺たちがデビューした時にね、オレンジパールの美しいポルシェ911を貸してくれて、こするなよって言われてボッコボコにして返したからね、俺たち。はい、ボコボコにして返したけど、あれも許してくれたから。だからね、俺たちは今日恩返しとしてラトレルにね、ケーニックセグレゲーラをプレゼントするぜ。はい、ということで俺たちはね、自分たちのケーニックセグレゲーラとアゲーラはまた自分たちで稼いで、金を稼いで買えばいいんですよ。だからそれでやっていこう。 OK、 こっちか、左。 OK、 OK、 ちょっと待ってこれね、あれだね、道が広いから走りやすいね。急に直角90度で回るような時は結構きついけど、おい、ちょうど走りやすい、広い道だからちょうどいいわ。おいおい、雨降ってきた。違う、これ雪じゃない、大丈夫か。はい、これね、ちょっと一つ懸念なんだけど、これなんかちょっと山道走りそうな気がしてきたんだけど、大丈夫かな。俺ね、ちなみにコーナーがめっちゃ多いところとか、もう山道どんどん走るとこ俺嫌いなんですよ。あ、
雨じゃない、雪だ、雪、雪、ちょっと待って待って待って、おいおい雪って雪、おちょっと待って、ここも尽きるよ尽きるよ、多分いけるでしょこれで、オーケーオーケーオーケー、いい感じいい感じ、おい雪のせいで道路が見えない、道路が、ちょっとなぜ雪降るこんな時に、道路となんか道路と砂利のちょっと区別がつかないんだけど大丈夫かなこれ、ちょっと早く雪止んで、ちょっとちょっとちょっと早く早く止むわけないか、ちょっと白のアベンタドールがだんだん雪だるまみたいに見えなくなってくるぞこれ、ちょっと全然境目がわからん、境目が、おいおいちょっとこれ難しいって、大丈夫かこれ難しいぞ、ちょっとしかもちょっと先の方右のとこ入るけど、あれ細いとこ入るな、またこれ、え、この辺ちょっとどこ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 、ここ、ここか、これか、オーケーオーケー、ちょっと待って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 、これ山道走るんじゃないか、フラグ回収だな、山道走るときすごい嫌いなんですよ、なかなか走れなくてさ、山道が、これは本当にねきついね、これは本当にマップ右下のランプしっかり見とかないとやばいわ、うわーちょっと今のうちニトロ使っとこう、どうせコーナーが続いたらニトロ使えなくなるから、ほいほいちょっと待って、全然前が見えないこれで夜だったらもう最悪だね、これで夜だったらもう本当どうしようもないわ、はいはい、マップ上に全然2位の影が、影も形も見えないよ、思ってたらやっぱり突然来るよね、ザ・クルーって、ザ・クルーって1の時もそうだけど、ザ・クルー2もさ突然後ろ現れるよね、しかもなんか2位ぐらいかなと思ったらもう急にこうやって1回抜かれたらさ、とんでもないやつら来るから、もう、はい、実感とかどうでもいいからさ、とにかく俺は頑張って1位を取るしかない、ここはラトレルのため、これは自分たちのためじゃなくてラトレルのためだからね、おいおいラフェラーリちょっと邪魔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 、ラフェラーリ邪魔邪魔ラフェラーリ、お高くは上かもしれないけどな、俺のこのアベンタドールは素晴らしい、もうプライスレスなんだ、アベンタドール、このアベンタドールアベちゃんだぞ、生きてるんだぞ、生きてるアベちゃんと一緒に戦ってるんだぞ、お前らラフェラーリとかどうせただの車だろうが、俺はちゃんと生きてる生命があるんだ、このアベンタドール、オーケーオーケー、まあ、そんなことを言ってるんじゃなくて、とりあえずレースをしよう、ここら辺で絶対俺絶対抜かれそうになるからこいつ、ちょっと待ってちょっと待って、はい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 、オッケーオッケー、抜かれたわ抜かれた、普通抜かれたわ、一度抜かれたら抜き返すのは難しいんですよこういうコーナー、ほらほらもういきなり3位とか4位とかめっちゃ接近してるし、これどういうことね、さっきまで全然いなかったのになんで急に息を吹き返したかのように、この水を得た魚のようにこうなんで飛び跳ねるわけだこれは、よしオッケー、とりあえずおっと対向車気をつけて、こんな山道にさスノータイヤでもないこんなスーパーカーで走りまくるってこれ自殺行為もいいとこだよ、さあでも負けないでも負けない、オッケー、このまま行って雪雲だな、おいおい右側雪雲だ、大丈夫か大丈夫なのか、でもこの後これ道が分かんないからきつい、おおちょっとサリーン S7、 おいおい抜かれるな、どんどんいろんな車に抜かれるじゃないか、でも負けやしない、まあ、少なくともね、多分ロスまでの、レースなので、ロサンゼルスに行くと多分また道が広くなるから、そこの道が長ければ長いほどおそらく最後に大逆転勝利ができると思うんですよ、1位になれる自信がある、ただこの山道が続くと俺ちょっとやばい、これはね僕本当に苦手なんですよ実は、しかもこんな苦手な上に雪が降るとかマジ最悪、これ本当にこれでもうなんとか夜になる前にゴールしないといけないよ本当ね、よしでこういうところでちょこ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 ニトロ使ってる方がいいね、こういうところでね、よし OK、 こういうところでしっかり使ってコーナーに入って、そしておお危ない、ああいうのああいうの、うわうわうわやばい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 、ちょっと待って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 、 OK、 はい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 、焦ってくる焦ってくる、ああいうのザ・クルーはああいうので順位が落ちるから気をつけないといけない、本当にね、よしとりあえず4位か、ゲームがまだ 46%45% か、どうなるんだろうな、これちょっと待って、これ本当に山道続いたらマジやばいって、ちょっと俺これ本当苦手だけど、でも勝つ、俺はいい意味でフラグ回収も絶対してみせる、皆さん勝つよ、俺はこういう風にやってても雪だろうが何だろうが竜巻だろうが台風来ようがハリケーン来ようが一生俺は絶対1位になる、1位になってみせる、なってみせる多分結局多分、よーし OK、 いいぞこのままよし、ここニトロニトロニトロ、よし OK、 これでしっかり、もうここはマップ見なくてもほとんど一方通行大丈夫、太いけどターンするには十分きついの、やってみて、はい、まあ、ちょっとそこまではね、余裕ないからね、よしよし OK、 これでとりあえず2位かわす OK、 2位と1位と2位かわして OK、 2位になったこれで OK よ、これであの1位がラフェラーリ、あのラフェラーリが、おお危ない危ない、ちょラフェラーリ見とれたラフェラーリに見とれすぎました、はい、こっちちょっとこれ怖いな、崖から落ちるとこあるんじゃない、これ大丈夫か、こういうとこ気をつけないと、壁がないところやばいから、ガードレール、もう奈落の底に落ちた終わりだから、コース復帰はなるべくやりたくない、おーとごめんラフェラーリラフェラーリごめんねラフェラーリ、大丈夫、でもここはね、ボコボコにしてもありだから、
これだけのメンズの頂点に立てるって最高。そう、その頂点に立つのはね、俺と決まってるんだよ。この喋ってる女性って一体この何、このラフェラリに乗ってるの、もしかして喋ってる女性はラフェラリのオーナー。おい、めっちゃかっこいいじゃないか。それはもう、それはちょっとかっこいいな、友達になりたいな。でも俺はちょっと今ボコボコのレースになってるけど、ここからの私のサクレオナルドのね、あの頑張りを見といてください。本当にね、もう道なき道じゃないですかこれ。雪積もってたら本当わからん、これ大丈夫かな、本当に勝てるかな。もう 60% になってるんだけど、ぼちぼちさ、ちょっと市街地に出ようよ。ちょっとぼちぼち、あ、市街地っぽくない、市街地っぽくない、あ、マップ見たら多分市街地になるぞあれ。よしよしよし、なるべく高速道路にも入ってくれたら助かる。そうなると俺は多分余裕で勝てるぞ。よし、 OK、 ここでニドロ使って次、あーっと左、ここは危ない。ここはちょっと俺3位走っててよかったかもしれない。ここさっきのとこ1位走ってたら多分間違いなく前に突っ込んでるわ。今のは1位が左に曲がるところを見れたから多分無事に曲がれた気がするわ。さあ、天気を晴れろ。雨男サクは雪男にもなるのか、頼むから晴れてくれ。こんな雪の中のレースやばいから、しかもハイパーカーレースで。 OK、 まあでもいいや。よしよしよし、このまま2位と1位と2位の差、これで十分。これで最後ストレートで必ず1位になれる自信があるからね。だからこのペースを維持しよう。ここのペースを維持していけば多分大丈夫だと思うからね。よーし、いいぞ。ちょっとふらついてきた、大丈夫か。ここで次、ちょっと待って、市街地にならないな。一瞬市街地だったけど、一瞬だけか。このままゴールとかやめてよ。ちょっと待って待って、ちょっと向こうと思ったけどぶつかったわ、ごめん。よし、ここで1台かわそう、1台強引にかわそう。 OKOKOK、 次、あー、ごめん今危なかった。おっと、本気で勝つに決まってる。今ちょっといろんな偶然が味方してくれたぞ今。よしよしよし、ちょっとあのサリン S7 を潰したの俺だけどね。いや、OKOK、 よしよし、高速入ったこっちのもんでしょ。 OK、 いいぞ。ちょっと雪止んでくれないのかな。全然怖い、これ高速じゃないぞ、一般道。よし、 OK、 これでちょっと高速っぽいね、高速自動車専用道路っぽい。これでマップもしっかり見つつ、前の車も避けつつ頑張っていこう。雪解け水のサクレオナルドみたいな感じで早く雪解けて。よし、あ、ちょっと分岐点があるぞ、気をつけて。分岐点があるぞ、気をつけて。こっちだね、 OK、 分岐点、次左、ここ、左、OKOK、 ちょっと待って、ここめっちゃ複雑だな、このランプ。大丈夫か、インターチェンジ。よし、ここ、次、左、左、次は、道なり、OKOK、 独り言めちゃくちゃ多い。これ、実況にも何にもなってない。ただ独り言言ってるだけだこれ。よし、いいぞ。でもこの気持ち、ザ・クルー2をされてる方みんな分かってくれてるはず。 OK、 ちょっと待って、次どっち、ちょっと方角が分かんない。方角右か、ちょっと邪魔、車邪魔。右、次左。これきついって、次どっち、これどっち、右、ちょっと君邪魔、これ右。 OK、 これも右だね、ここも右。よし、 OK。 これきついぞ、これは後ろからもちょっと差迫ってくるし、これどっち、右だね、これ右、 OKOK、 よしよし、 OKOK、 よしよし、おい1台来たな、おい1台、ちょっと、おい待て、しかもラフェラーリじゃないか1。さあここからよ、ここで次はラッシュアワーじゃなくてよかった。おー、ラッシュアワーじゃなくてよかったね、マジでね。よし、ちょっと待って、これどっち、次はこのまま行って左、ちょっと待って、左のここ右か、ここ右だね。よし、もうマップ見ながらだったらボコボコじゃないかこれ。ちょっとしかももうちょっとで夕暮れになるしさ、ちょっとマジやばい。よし、ちょっともう全然境がわからん、境目がわからん。これ落ちたら終わりじゃんこれ。よしよし、これ絶対ザ・クルー2のスタッフさんわざとああいう風にしただろう。よし、オーケー、ちょっとこっちどっち、右だね、オーケー、このまままっすぐ、オーケーオーケー、そして横通る、オーケーオーケー、こっちでいい、右、これ右か、右だね、これオーケー、わからんこれは、わからんぞこれ、左 OK、 よし OK、 左 OK。 さあこれ次、マップは次、よし次、右、左よ、突っ込むなよ、ここ左よ、突っ込む、 OKOK、 ちょっと事故、 OK。 よし、後ろからもまだ差開いてる、 OKOK、 これでチェックポイント通っていける、夜までにゴール頼むよ、夜までにゴール、 OKOK、 いい感じ、次ここ右、 OKOK、 よし、どうだ、ここ OK、 フィニッシュ、よし、フィニッシュ、もう何言ってるか分かんない、フィニッシュ、はい、後ろバックミラー見る余裕、お、後ろラフェラリ、あ、ラフェラリスリッパ入ってる、OKOK、 おー
準備 OK だ。ラトレルは気に入ってくれるかな。全く驚いたわね。本当に勝つなんて。全力で勝ちに行くって言ったろ。車はもらった。あとはちょっと手を加えてラトレルにビッグなサプライズを届けるだけだ。ありがとうございます。しかし俺の相棒、性質上俺たちに選手権なんかの開催はできない。その代わりにリストってもんがある。上位10名のドライバーを乗せたいわば非公式のランキングだ。名前が乗れば名声も本物だ。ナンバーワンになってみろ。とんでもないぞ。まあまずは一番下からのスタートだから。はい、まあいろいろありましたけど、とりあえずまあレゲーラを改造する俺の相棒の速さが半端ない。あれはディーラーで採用されると思うよ。はい、よしよし、オッケーオッケー。はい、というわけでこれで何かが解放されたってことですかね。なんか名簿がどうとか言ってましたけど、あれで一体何かが起きるのかな。なんかトップになってみろ、とんでもないぞみたいな話をしてましたけど、あれが一体どういう風になるのかっていうのはちょっとよくわかんないで、まあまた後々ちょっといろいろ調べながらレースで練習しつつまたやっていこうかなと思いますが、まあとりあえず、雪の中のアベンタドール綺麗だったね。綺麗だったね。うん、なんとか勝てた。危なかった。でも本当に怖かったけど、まあまあいい感じでしょう。はい、ということで、おっと、なんか恐れ多い、なんかやっべ、アベンタ止まってる。これ行っていいのかな。どうしよう。クラクション鳴らしたらしばかれそうだな。いや、ちょっと道開けよう。いや、ちょっと、アベンタ、ちょっとここ一応すいません、走行車線なんですけど、アベンタさん乗いてもらえませんかって感じだろうね。今ぶつけんじゃねえぞ。おお、ぶつけずに行ったわ。すごいじゃないか。ありがとうな。はい、というわけでまあそんな感じで、いろいろ楽しんでみました。まあ一応ね、マップ見てこれから先いろいろまたストーリーとか多分あると思います。でザ・クルー2に関してザ・クルー1の時みたいになんか連続したストーリーっていうのがないんですよね。だからそういったのが一体どうなるのか、そして今回みたいにちょっとストーリーチックなものがあればまた皆さんと一緒にね、まあ、見ていきたいなと思っておりますので、またよろしくお願いいたします。はい、ということで私のザ・クルー2の冒険はまだまだ始まったばかりではありますが、皆さんと一緒に楽しんでいけることを心より楽しみにしておりますので、よろしくお願いいたします。それでは皆さん、本日もご視聴ありがとうございました。新作の部屋の作でした。